おはようございます。オーストリア一筆書きルート2日目のスタートです。今日はオーストリアの真ん中あたりにある町、ビショフスホーフェンというところから再開します。が、見ていただいたらわかると思うんですが、今朝の6時半ということで、まだ真っ暗な時間帯からのスタートですね。というのも、今日のルート的に列車本数が少ないところを通るため、乗り継げる時間が限られていまして、もちろん後の乗り継ぎでも行けるんですけど、不測の事態がないとも限らないですし、もしもの時に後ろにずらせるこの時間を選んだというわけです。とお話ししていたら駅が見えてきました。あちらが今日のスタート地点、ビショフスホーフェン駅です。お外は寒いですし、まだ列車の時間までもう少しあるので、コンコースでちょっと待機。あと、あちらの奥に見えるパン屋さんで朝食と昼食も買っておきました。時間が近くなってきましたので、ホームに上がってきまして、最初はこちらに乗ります。列車は7時1分発のインターレギオ619便。グラーツという、ここから東にあるオーストリアで2番目に大きい大都市域ですね。ここビショフスホーフェン駅は北のザルツブルク方面とアルプス沿いに進む東方面の分岐駅になっているのですが、これから乗っていくのはここから東に位置するグラーツ行きということで、最初の移動は東方向ですね。ということでやってきました。それでは乗っていきましょう。さて、本日の行程ですが、初日のようなほぼ長距離列車に乗って終わり、みたいな簡単行程とは違って、そう単純ではない感じになってます。ルートはその都度楽しみにしていただけたらと思いますが、簡単にお伝えしておくと、乗り継ぎはそこそこありまして、前半はゆとりがある感じなんですが、中盤以降は結構シビアな移動が続く箇所があって、無事乗り継げるかちょっとドキドキしますね。そこで乗り継げなくても、後の電車でフォローできるようには組んであるので、積みはしないですが、ちゃんと乗り継げると、待ち時間が少なく結構効率よく進めるので、うまくいくといいですね。それではビショフスホーフェン駅を出たすぐのここで、北のザルツブルク方面の路線とはお別れして、アルプス沿いを東に行く路線へと入っていきます。出発して早々ですが、ここで朝ごはんにしましょうか。朝ごはんはこちら。ドイツ南部やオーストリアではおなじみのプレッツェルです。ちょっとハードな食感で食べ応えがあり、あとまぶされた塩がいいアクセントになっていて、結構好きなパンなので買ってみました。ではいただきます。やっぱりこれは美味しいですね。だんだん太陽も昇ってきて、沿線の山々もしっかり車窓に見えてきました。ところでここはエンスタール線と言いまして、ザルツブルクとグラーツという2つの大都市を最短距離で結ぶ幹線で、国際列車もバンバン走っているような路線だったのですが、実は去年2025年の12月に南部で新しい高速新線が開業し、そっち経由の方が所要時間が短くなってしまったため、ほぼ全ての国際列車が経路変更されて通らなくなってしまったという、ちょっと悲しい路線なんですよね。1時間ちょっと乗りまして、本日最初の乗り換え駅に着きました。やってきましたのはシュタイナッハ・イルドニング駅。ここはアルプスの山あいにある小さい町の駅なんですが、アルプス山脈を越えて北の幹線まで伸びる路線が分かれているということで、次はそちらに乗り換えていきます。そして次に乗っていきますのは、2番目に表示されている8時40分発アットナングプッフハイム駅行きの快速ですね。で、この列車の走る路線には途中乗り換え駅はないので、終点の駅まで乗っていきますよ。それでなんですが、ここから次に乗るこのアットナングプッフハイムまでの路線が今日の問題の区間だったんですよね。
この路線、ここから出る列車がほぼ2時間に1本しかないという、かなり本数が少ない区間になっていまして、これに合わせるために今日は早く出発したということですね。乗る列車がやってきました。分かれる路線の列車ですが、ここ始発ではなく、東の方にある別の駅からやってきます。それでは乗っていきましょう。帝国通りシュタイナッハ・イルドニング駅を発車です。このアットナングプッフハイム行きの快速ですが、その終点に到着するのは10時50分と、今回は意外に長い乗車となっています。駅を出たすぐのここで乗ってきたエンスタール線とはお別れ。ちょうど向こうから東向きの普通列車が来ましたね。乗った列車ですが、ご覧の通りガラガラです。これは2時間に1本しかないのもわかりますね。しかしこの路線、途中の沿線にオーストリアでも超絶有名な観光地があるので、おそらくそこからはかなり賑わうはずです。この辺りは鉄道単体で見ると、それほど乗客が多い区間には見えませんが、実はオーストリア有数の温泉や保養エリアということで、車窓にもところどころ大きなホテルやリゾート施設が目立ちますね。乗車から1時間ちょっと、オーバートラウンダッハシュタインヘーヘレン駅に到着です。言うのも書くのも大変なとにかく長い駅名ですが、ここは運行上の主要駅となっていまして、これまでは2時間に1本程度だった運行本数が、ここからは倍の1時間に1本になります。オーバートラウンなんちゃら駅を出てすぐ左手、大きな湖が見えてきましたが、これがハルシュタット湖。そう、湖の名前からもお分かりの通り、あの対岸に見えるのが世界遺産の村、ハルシュタットですね。世界一美しい湖畔の街と言われるくらい、すごい景観のいいところなんですが、それゆえ近年は観光客多すぎ問題も発生しているとか。最寄りのハルシュタット駅を発車。なんですが、これまでガラガラだった車内が、ここで一気に座席が埋まって、立ち客も出るくらいの混雑になっちゃいました。これはさすがに世界的な超有名観光地と言わざるを得ないですね。次の大きな駅、バートイシュル駅に到着。ここは、シャーフベルク鉄道のあるボルフガング湖に向かうバスが出ているところですね。結構近くて、ここからなら30分くらいで行けるはずです。ということで、シュタイナッハ・イルドニングから揺られること2時間10分。ようやくオーストリアの幹線、ウエストバーンが見えてきましたね。合流すると終点のアットナングプッフハイム駅にすぐ到着ということで、長かった今回の乗車ですが、ようやくの乗り換えですね。アットナングプッフハイム駅に到着しました。ここで本日2回目の乗り換えとなります。ちなみにここまで2時間10分も乗ってきたわけなんですが、移動距離は約107キロと意外にも短め。さっきの路線、ザルツカンマーグート線というんですが、全体的に最高速度が遅く、単線で行き違い待ちもありまして、かなりのんびりとしたローカル線といった感じなんですよね。ということで、次は10分の乗り継ぎ時間で接続しているこちらの列車に乗っていきます。こちらはインターシティ546便というザルツブルク中央駅行きの長距離列車ですね。それでは乗っていきましょう。お、席はいっぱい空いてそうですね。アットナングプッフハイム駅を帝国通り発車です。それで乗った列車ですが、ここから西の方にあるザルツブルク行きということで、今までだいたい東向きに進んでいたんですが、ここで一旦この幹線を西へと戻ります。乗ったこのインターシティ便ですが、去年オーストリア連邦鉄道がドイツ鉄道から購入した長距離向けのダブルデッカータイプの電車でした。
移籍したのはいいものの、会社ロゴや形式といった小さいところくらいしか変わっておらず、ドイツ時代の塗装がそのまま使われているので、パッと見ドイツの鉄道っぽいのが面白いですね。今回は比較的短め。30分ほど乗りまして、この電車はここで降りますよ。やってきましたのは、アットナングプッフハイム駅から2駅先のノイマルクトアムバーラーゼ駅。ここから先、ザルツブルク方面に進んでしまうと先がないので、次はここで分かれるローカル線に乗り換えていきます。ちなみに朝出発したビショフスホーフェンからザルツブルクを経由してここまでルールの範囲で来ることはできるのですが、そっちを通ってしまうと距離が稼げない上に、駅の配置上、北と中央の幹線を結ぶ山越え3本の長い路線のうち1本どれかがどうしても乗れなくなってしまうんですよね。で、その3本全部を通ろうとしたところ、こういう経路になったというわけです。やってきましたね。次に乗る列車はあちらの快速レギオナルエクスプレスの21系統ブラウナムアムイン駅行きです。次に乗っていく路線は非電化ということで、やってきましたのはこの乗り継ぎ初の気動車ですね。ノイマルクトアムバーラーゼ駅を発車。この列車ですが、今回は終点まで乗っていきます。で、しばらくはやってきた幹線を東へ戻る形で進んでいきますが、分岐までに駅はないので同一区間の乗車にはならず、ここはセーフ。まあ厳密に言うと、駅自体はあるんですが、幹線側にはなく、こちらの路線側だけにあるというやつです。出発から3分くらいですかね。分岐と逆側に座っちゃったのでちょっと分かりづらいですが、ここで幹線と分かれて北へと向かっていきます。ちなみに分かれてすぐ非電化になるわけではなく、数駅先のフリートブルク駅というところまではまだ電化路線ですね。ところで乗った車両ですが、車内の雰囲気はこんな感じ。こちら5022型という2両で1組になっている連接型の気動車車両で、連接台車を挟んだところは低床構造になっているんですが、屋根側に機器類も搭載してないからか、こんな感じで天井がものすごく高い構造になってます。ちなみに乗ったこの編成5022型のトップナンバーというなかなか面白いものに乗れました。乗ったところでもうすぐお昼の12時ということで、少し早いですがここでお昼ご飯を食べます。とは言っても朝ビショフスホーフェン駅で買ってきたものがお昼ご飯ではありますが、お昼ご飯用のパンですが、今回はスティックタイプのプレッツェルに野菜やサラミチーズを挟んだサンドイッチです。美味しそうですね。それではいただきます。ちょっとハードな食べ応えのプレッツェルにサラミとチーズの濃厚な旨味がベストマッチな一本ですね。さて次は終点というところまで来たんですが、ここで本日一番の問題ありありな接続がやってきます。それはなんと接続時間が1分しかないという日本でも心配になるとんでもない乗り換えです。おそらく対面乗り換えだとは思うんですが、あまりにシビアすぎてこれ本当に接続してくれるのかと予定段階でめちゃめちゃ疑ってたので、さすがに乗れなかった時のプランも作ってあります。と言っても後の便に乗るだけなんですが、幸い1時間に1本ある区間が続くので、その後の乗り継ぎも全体的に1時間遅れで進むだけでなんとかなるのが助かりました。終点に到着です。一応定時に着きましたが、果たして乗り換えできるかな。お、この前の列車っぽいですね。次のやつ合ってました。やっぱりここは対面乗り換えでしたか。無事乗り継げたところでブラウナムアムイン駅を発車です。今回の列車も気動車ということで、引き続きのんびりした非電化ローカル線の乗車が続きますよ。
出発してから2分ほどのここで、先ほどやってきた路線とはお別れ。ところで、今乗っているこの路線はローカル線らしく、全線にわたって単線なんですが、実はこの企画において一番のボトルネックになりやすいのが、まさにこういう路線なんですよね。何がかというと、こういう単線の路線は、ひとたび大きな工事が始まると、路線全体が運休して、簡単にバス代行になっちゃうということです。日本のように夜中に工事というのもなくはないですが、割と日中でも容赦なく運休して工事が行われることも多いので、乗る側としてはなかなか大変なところもあったり、こういうこともあって、各地の工事予定をくぐり抜けて、連続した日程を組むのは本当にシビアでした。なので実はこの先にも前日まで工事で止まっていた区間や逆に通り過ぎた翌日から工事が始まる区間があったりするんですよね。リートイムインクライスというところで降りまして、ここでさらに別の路線へと乗り換えです。この先も非電化の路線ということで引き続き機動車での移動ですよ。しかしバリアフリー化がされてない超絶低いホームから乗り込むのはこれかなり大変なんですよね。乗ったのはいいんですが、意外と混んでまして、客室の方だと外の景色が見える位置に座れそうになかったので、このデッキにあった補助椅子に座ることにしました。それでは発車です。無事、ちゃんとした行き先の列車に乗れたのはいいんですが、ここ、さりげなく別の行き先の列車もいて、しかもホームが何もない田舎仕様だったので、さすがに一瞬迷って焦りましたね。ということで、リートイムインクライス駅から乗ったこの列車ですが、終点のシェーディング駅というところまで乗っていきます。路線の方向的には北向きに進む感じですね。ちなみにこの車両には備え付けの行き先表示器はないので、窓に貼ってあるこのリングノートっぽいのが行き先案内です。ところで、この辺りの路線網を見ていただきたいんですが、どうですかね。パッと見、いろんなルートを通れるような気がしますよね。でも実はそうでもなくて、アットナングプッフハイム駅とリートイムインクライス駅という4方向に分かれる路線が絶妙な場所に隣り合って存在するので、ここ結構ルートの制約が大きかったりします。さらにアルプスを南北に縦断する長めの路線を3本通らないと最長から遠ざかることを加味すると、単純ですが今回みたいな外周をなぞるようなルートが最適ということになりました。なのでこの終点まで行った後は別の路線で今度は真逆の南に進んでいくことになります。終点の一駅手前、ここで次に進んでいく幹線と合流するんですが、幹線側に駅がなく乗り換えられないので、ここはスルーして終点までですね。しかし、次の乗り換えが4分しかないのにこの時点で3分遅延とか、また1分乗り換えしないといけないんです。ただ今回はホームが違うみたいなので、さすがにこれは間に合わないかな。シェーディング駅に到着です。一応列車はまだホームに止まってるっぽいので、とりあえずダメ元で向かってみます。お、これは乗れそう。なんかよくわかりませんが、長めに止まっていてくれたおかげで乗れちゃいましたね。ということで無事乗れましたこの列車ですが、このまま一気に次の主要駅まで出られるかと思いきや、残念ながらピンポイントでかなり珍しい途中駅止まりの列車に乗っちゃったみたいで、まだ乗り換える必要があるんですよね。ちなみにこの乗った途中止まりの列車、1日2本しかないみたいで、地味にレアな運用に当たっちゃったみたいですよ。今走っているこの路線ですが、ドイツとオーストリアを結ぶ重要な幹線でして、近郊列車としてはローカル線な雰囲気があるんですけど、長距離列車に関しては ICE や夜行列車も走る路線だったりします。さて、こちらに30分ほど乗りまして、終点のノイマルクとカルハム駅に到着。
この先に進む列車がやってくるホームに移動してきました。ちなみにあの奥の駅舎側で動き出した列車が今ここまで乗ってきたのですね。で、ここでは別の路線からやってくるリンツ中央駅行きの快速列車と接続しているみたいなので、次はそちらに乗っていきます。お、やってきました。ディーゼル機関車が先頭ということは、これまたさっきと同じ近郊用客車の列車ですね。ではでは発車。今回はこの列車の終点リンツ中央駅まで移動していきますよ。そしてこの列車なんですが、実はブラウナムアムイン駅の方からやってきた列車でして、さっきそこでギリギリ乗り継げた便の1時間後のですね、これ。なのであそこでもし乗り継げなかったらこれに途中まで乗ることになってたはずです。15分ほどでウェルス中央駅というところに到着です。ここで東西幹線と合流しまして、この列車はそこを引き続き東へと進んでいきますよ。ウェルスを発車すると、ここからは快速運転をしつつ終点のリンツまで一気に駆け抜けます。リンツまでは25キロくらいあるんですが、途中一駅挟みつつも17分という結構な瞬速ですね。ということで、あっという間にリンツ到着目前まで来ました。ここで追いついた電車はリンツ地方鉄道と呼ばれる自治体が出資する私鉄会社の列車ですね。実はあちらもこの列車に乗ったノイマルクとカルハム駅から伸びているのですが、Uレールパスが一部区間で使えないためルール上乗れない路線になっています。まあむしろ乗れたとしても全体的な経路は変わらないですし、距離が短くなるだけなのでどっちにしろ乗れなさそうかな。リンツ中央駅に到着。さて、リンツに到着しましたが、本日の移動はここまで。まだ15時ということで終わるには早い時間なんですが、ここから先の区間に今日は列車が1本もないところがあるので、本日はここで打ち止めですね。本日はなかなか細かい移動続きで、しかもシビアな乗り継ぎも多かったのですが、なんか全部予定通りつながっていいことなんですが、びっくりしました。で、今日の移動は終わりということで、ここまでの移動ですが、乗った列車は8本、合計の移動距離は約 434.2 キロ。そして昨日のを足した累計は約834キロということで、もう少しで4桁キロも見えてくるところまで来ましたね。それでは最後に本日のお宿だけ紹介して終わりましょうか。本日はリンツ中央駅の駅前から路面電車で数駅、モーツァルト・クロイツングという電停まで乗って少し歩いたところにあるパークイン・バイ・ラディソンホテルに宿泊します。実はこのリンツ、オーストリア第3の規模の都市なのですが、中央駅の駅前にホテルが全然ないということで、中心街に行かないと選択肢がないんですよね。ありましたね。このちょっとガラス張りのところがホテルです。チェックインしてきまして、お部屋はここですね。やっぱり広いですね、ここは。昨日のに続き、ここも過去に泊まったところなんですが、広くて快適だった覚えがあるので選んでみました。この広さの割に100ユーロ以下の 88.8 ユーロだったので、やっぱり冬の都市部はそこそこ安くて助かります。水回りはこんな感じ。お、珍しい。ここは湯船がありますね。全体的に綺麗で、ここもいい感じ。ということで、無事ホテルに着いたところで、今回はここまで。次回は、そこのためにわざわざ日程調整する必要があった、この企画最大の問題箇所を通っていく予定ですので、お楽しみに。それでは、ここまでご視聴いただき、ありがとうございました。次の動画もよろしくお願いします。